はいどうも、ポルックでございます。それでは今回もドラゴンクエスト11、過ぎ去りし時を求めてやっていきたいと思います。はい、ガイアの、何やったっけ、金槌みたいな。ハンマーか、ガイアのハンマー、手に入れたので、ついに、日野の木さん、火山のあの、火事場に行ったら、勇者の剣を作れるんじゃないかということでございますね。さあ、金足城まで行きましょう。あ、伝説の火事場に名前が変わってる、ちゃんと。ちゃんと名前が変わってますね。さあ、なんか、素材が落ちてますが、これ何でしょう。これ何でしょう、ゲーム。これ何でしょう、ゲーム。溶岩。溶岩。溶岩のかけら。惜しい。溶岩っていう素材ないからね。かけらね。金足城。金足城っていう名前も変わったよ。必ずこの2体がいますね、ここ。決まってますね、これ。さあ、ちょっと、カジマバネが遠いんですけど、カジマの手前から取り始めればよかったですね。はい、とか言ってる間に、着きます。ちょっと、ゲップが出そうです。カジマ入ってもまだこれやからね。おしゃれ居酒屋みたい。前も言った。前も言いましたが。ちょっとおしゃれ居酒屋感ありますよね、これね。まあまあ、もうそれはいいとして。あ、また出さなあかんのか。いちいちせなあかんねんな。はい、出てきました。演出省略。この音楽もなんかの音楽なんやろな、きっと。昔の祠の音楽みたいな雰囲気がする。さあ、これで、作れるのでしょうか、ロトの剣は。まだ足りない？ちょっと、次どうしたらいいのよ。前わからんねんけど、どうしたらいいんこれ。あと何が足りひんのや。ちゃんって、忘れたんやけど、どこ行けばいいん。どこ行けばいいん？ここじゃ、ここリレミットじゃあかんの、ここ。ここリレミットじゃあかんの。何が足りひんか教えてほしい。じゃあどっかに戻ればいいんかな。あ、そう。素材となる鉱石とハンマー。鉱石を手に入れていたのは、天空の古戦場だろうね。あ、オッケーオッケーオッケー。はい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 。じゃあ、天空の古戦場に行かなあかんのか。オッケー、ここ来てよかったー。空飛ばなあかんね。なるほどなるほど。はい、行け。天空の古戦場は、どこに行けばいい？空に浮かぶもう一つの島だよって言ってたから、このまっすぐ行ったあの先かな？あれかな？天空の古戦場。ここでいいのかしら？わ、すごい岩。お、来た！ここや！ここで鉱石を手に入れたら、勇者の剣ができるぞ。さあ来ました、天空の古戦場。さてと、なんだ？とても大きな楼台のようだ。これはもう灯さなければいけないんでしょう。さあ、大きな楼台に火が灯りました。お、闇が晴れた。闇が晴れまして、進んでいけるようになったよと。はい。じゃあ行きますか。これを下に下っていけば、下に下るって頭痛が痛いですね。下っていけばいいということでしょうが、あそこになんかキラキラがあります。これね、下る前にちょっとこの行き止まりの方に行ってみるというのが非常に大事でございます。これね。探求心。竜の秘石、初めて見た。多分。
はい。なんか、初めて見る素材も手に入れてね。いい感じでございます。さあ、地下1階誰かいます。これ何さまよう鎧の赤バージョン。キラーアーマー。キラーアーマーか、これ。さあ、強いのか。攻撃攻撃。で、いいかな。HP がどんくらいかよくわかんないんですけど。あ、でもこれで半分か。大したことないのでは。ドルクマ。早くドルモンは覚えてほしい、ネローは。あー、これ回復系やろ、どうせ。レホマスライムが現れてしまう。でも、こいつを先に倒してしまえば。OK。うん。レホマスライム、レホマスライム自体はそんな大した HP ではない。これ倒したからといって何かがあるわけではないですね。これはもうただのキノコかな、これ。ただ敵がいるだけですね、これ。天空の古戦場のこの敵を全部倒していくというのがなんか大事だったりするのかな。なんか変なところに道があるんやけど、何あれ。ここもまだ近いかい？結構、実はいろんなとこある、これ。さあ、また見たことない敵がいるよ。レッドイーターとかの色違いでもう全く一色になってるゴルバ。ゴディバ。強い。猛毒だるい。ローも切ってるよ、俺、その動きは。ローすらも切ってる。ちょっと強ない？その攻撃力で猛毒させるの結構強いわ。全員の麻痺。あ、ないか。毒直すのないか。じゃあ、バギーまで。バギーまで終わるんちゃう？終わった終わった。 OK、 ゴディバ倒しました。だいぶレベル高いくない？ 47 やで、もう。ちょっと、毒とか直しといて。はい。ここは下をくぐる。いいよ。ほんでね、さらに下に行くようなところがまた、あるんですわ、これ。ほっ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 ほ。なんか穴開いてんねんけど、これ下行ってもっていいんかな？なんか他にも行けるとこあるよね。こっちでいいのかっていう気がするんですけど。あ、こっち一応回っていける？でもここ来たからってね、別に、何もいいことないね。とりあえずこれ降りるしかないかな。ポーン！はい、落ちてきました。いきなり敵がいます。どんどん倒すぜ。強いね。それなりに。こっちかな。なんかね、道がいっぱい。道がいっぱいあるんですわ。細い方は何なん？道なん？ちゃんと。下をくぐる系ね。どこに行くの？あ、ただ細いだけ。ほんまに細いだけ。あ、なんか楽に行けるけど、みたいな感じか。ショートカットルート、敵が出ないルート、敵出るルートの方がいいかな。敵出るルートで行こう。いろんな敵倒していこうね。見たことない敵いっぱいいるんで、この辺。宝箱とかもあるし、ほら、得するねん。得するんだ。いいじゃないっすか。いいものあるね。さあ、骸骨剣士の色違い。地獄の騎士。骸骨剣士のおかげでね、あんまり強くないイメージがあるんですけど。もうこの辺の、痛恨はきつい。この辺のね、ん？何を言おうとしたか忘れたわ。ごめん。骸骨剣士があんまり守備力が高くなかったから。あ、この辺のは思い出した。この辺のもう雑魚敵は大体2回攻撃ですね。うん。そうそうそう。それが言いたかったんや。どうでもいいけどね、別に。そこまで言いたいわけではない。でも、全然普通に、厄介な強さはしとる。おら！うん。さあ。ま、これで見たことない敵はいないかな。お、素材発見。ヘビーメタル。なんか鉄、メタル。
鋼とかかな。鋼系を作るための素材とかかな。メタルだけじゃねえ、金属って意味なんで、あれ？何これ？ん？戻ってきた俺。あ、何これ？え、どうなってんの？なんだ？どうなってるかよくわからん。ここから入って？え、違う。あ、なんか戻ってきた？どうなってんの？わかんなくなりました。森を、このまま降りていこう。さあさあ。とにかくひたすら下に降りていけばいいのかな、進むためには。でもこういろいろ横にね、脇道があるから、ちょっと、それていきたいわけですよ。ほら、こうするとね、宝箱があったりするんですよ。あ、何？熟練者用武具図鑑。なんかわからんけど強そう！ほら！まとめて切ってやるぜ。うおー！まだおる。はい。まあ、これでもうこの部屋は終了ですからね。そう、脇道は欲しいけど、脇道が長すぎると嫌やから、こう、程よい脇道が欲しいね。うん。これ何？ここは何？ここもまた広いね、ほんで。あ、でも二股に分かれてる。それぞれ何かあるという感じですかね。なんだ？ここ何もない。何もない。敵がいるだけ。なんか、空が見える。綺麗ですね。反対側？反対側も何もないとかいうことはないと思うよ、多分。反対側は、さすがに、宝箱か。いやでも、素材落ちありそう。宝箱だと嬉しい。でも、宝箱の中に素材が入ってましたっていうオチもあるからね。はい、素材でした。もうこのキラキラ見つけても、この、嬉しくなさ。ミスリル鉱石。さあ、まあ、敵もな、なんか、強いからね。この辺の雑魚敵が強いってことは、レベルもちろん上げた方がいいってことなんで。まあ、普通にね、ボスも結構辛くはなってきてるんで。レベルを上げていかなあかんなっていう感じではありますね。ちょっと、ローの MP 使いすぎ感ある。ハグちゃん今日？スライムタールかと思ってた今。ハグちゃん今日か。これは、どうしようかな。全身全霊とかそれ意味あんねやろか。これは、メタル狩り装備にしないといけないですね。はい。シルビアはね、バイキルト。自分。シルビアメタルギリ持ってたよな。のはずなんで。はい。で、魔人ギリ。いけ！オッケー！まず一体。まず一体来ました。こいつ逃げないね。ちょっとめんどくせえ。関係ない。お前関係ねえ。地獄の騎士は関係ねえんだ。やめてくれ！メタルを買ってるんだ、今俺は。関係ないことせんとってくれ。ほんで、まず装備を、グラディウス、王家のナイフかな。で、なんか、これ。はぐれメタル。お願い。残念。マルティナは完全にただ単に回心率が高いだけ。回復力がいない。でもメタル切りしていく。ダメ。回復しようかな。さすがに回復しとかなあかん気もするけど、魔人斬り。地獄の騎士さん、シルビアを狙わないでください。お願いします。残念！さすがに、あー！さあ、まあ、一体は倒したんで。一体は倒したので、割といい感じだと思います。シルビアが二頭の心へ、行けそうですね。ん？めちゃくちゃ上がる。そんなに覚え、あ、ロー、新しい呪文、ドルモア。ベホマ。ドルモアが良かった。
はい、スキルパネル振り分けタイム。なもんですかねー。みんなレベルが上がったので、かなり何もかも回復しております。こっちですね。はい、下に降りていきましょう。どんどん降りていきましょう。まあ、最短で行こうと思ったらただ降りていくだけでいいんでしょうけど、それじゃ味気ないよねっていう。うん。こっちも見たくなるよねっていう、ことなんですよ。でも素材しかないんですよ。素材とかね、虚しいんですよ。虚しいだけなんですよ。粉雪ね、心まで白く染められたならなんですよ。ちょっともう、待って、もうちょっとぐらい待ってくれてもいいのにね。待ってよ、待ってよ。うん。さあ、この奥に何がある？宝箱がある。こいつもせっかくだから倒しておこうか。さあ、何が入っているのか。いいもの、いいもの、いいものがいい。なんじゃい、パンドラボックス出ました。黒いやつですね。さあ、パンドラボックスです。はい、いきなり魔法捨てをしてきました。やめてくれー。いやー、聞きすぎでは。ちょっと待って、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 ちょっと、それはあかんっしょ。それはあかんでしょ、あなた。ちょっと、ちょっと。守備力順に、守備力順に並べたい。202が一番上。まあ、あとはもう、そんな差はないな。ちょっと3人も聞いちゃいかん。それは知らん。ちょっと待てよ。ちょっと待てよ、お前、それは。それは待ち上がれよ。攻撃。いらんことをする。いらんことをしていく。魔法捨て解けんの早。こいつ、なんで、痛恨とかもバンバン出してきたりすることあるので、怖いね。眠るかな？眠んないね。またマルチな。シルビア。なんかいいのある？これ何これ？強いな。強いんすか？あ、まあまあ強い。まあまあ強い。攻撃呪文。メラミーぐらいしかできない。マヒアド。どんぐらい強いんかな、これ。それなりっすね。これで魔法捨てしてくるやろ。めっちゃセイナに魔法取らしてくるやん。一番 MP 大事じゃないか。よっしゃ、回心率上がったぞ。これは強いぞ。頼む、回心を出してくれ。出ない。なんかいいのないかな。毒にしたいんやけど。あ、毒にしたいんやったらこれにしたいんか。毒。ならないね。全然 HP のあれが。名前の色がようやく変わった。ようやく変わったぐらい。魔法捨てなんで、ザオリク。あ、この4人しか聞かへんのか。裏にいる人にザオリクできへんのよ。そっか。攻撃するしかない？攻撃するしかないね。4。足にもならない。生きた、開始！いいね！よしよし、これでもまだ倒れんか。まだ倒れんか。あ、もう、レッドン！ダメ。まだダメ。魔法が溶けて、頼むよ！うわぁ！聞きすぎや。
ザラキーマ効きすぎや。まだか。ザラキーマやめてよ。ザラキーマやめてよ。ちょっと今もう生き返らせられる人いないやん、これ。世界中のハートがないと。きつーい。ああ、倒した。ああ。二人しか生きてない。二人しか生きてないよ。ホルはね、なんか復活するんすね、これ。ザオラの覚えてるわ。なんじゃこら。なんじゃこら。やばい。これ、ほぼ満タンとかで、全員生き返らしたりしてくれるんかな、わかんないですけど。マジか、ここ、わざわざ来て、パンドラボックスで、しかも、何 ?7 人中5人、死んでしまうという。ザラキーマえげつないっすわ。さあ、なんか乗り物が必要そうですね。倒しますか。初めて見る乗り物ですね、これは。初めて見るというか、色違いですね。ガーディアン。今までの感じだとこいつはね、そんなに強くないんですよ。HP が結構低めな傾向があった、この形のモンスターは。あ、やっぱりそんな高くない。オッケーオッケー。まあ、会心も良くて、会心も出ておくれたおかげで、いい感じでございます。さあ、乗り物乗れるようになりましたよ。さあ、乗っていく。ん?素材がある。この橋の下に黄金の宝石。黄色やった。さあ、わざわざこんな乗り物があるということは、どういうことなんでしょうか。さあ、ここなんか書いてあるよ。かつてこの地にいた神の民が書き残した記録。はい。あ、ちょ、最後の文字を読めてなかったよ。いかなる闇をも打ち払う黄金、違う、神聖なる金属の鉱脈が眠りし場所なり。どこに眠ってるんですか。あれ下行かなあかんのこれ。あ、これ、登っていくとき用か。登るとき用やね。今はいらないやつですね。あ、細い道が、ありまして。キャンプ。キャンプと、セーブポイントがあるので、ちょっと何やら怪しげですね。何やら怪しげですね。ちょっとじゃあ、休んで、家事とかもできたらして、行きますか。はい、おしまーい。さあ、ちょっと話聞いてみるか。物悲しい雰囲気が漂っている。確かにね、それは不思議ですけどね。うん。先に進みましょうってか、もう多分最後の方まで来てるね、これね。はい。休みましょう。ん?カミュに話したっけ?うん、そうですね。奥に進む。みんな進もうしか言わない。進むよ、言われなくても。さあ、なぜか反対方向向いている。行くよ、なんかもう、そろそろ、この天空の古戦場も終わりに近づいているような気がするところですが、なんだ?スタを降りることもできるのか。まあ、まずこれを見るよね。メタルのかけら。うわぁ怖かった。
あ、だ、あとなんか、意思があったよね、これ。はい。はい。知ってることしかみんな言わない。さっきから。さあ、このツタを降りろということですね。これを降りるとどこに行くのでしょうか。どこに行く、下があまり見えません。まだまだ下がありますね。まだまだ下、まだまだ下。なんか、宝箱あんねんけど。なんだあれ。とりあえず降りました。とりあえず降りましたよ。で、ここを渡っていくしかないようだ。一本道ですね。すごい危ない。これは危ない。危険行為。さあ、なんとか渡りの。なんて読む？何族？何族の魔物これ？ほんまに知らん字出てきた。何度となく襲いかかってきた。はい。終わることなき天空の戦場といつか呼ばれ始めたらしいですね。うん。敵がいないですね。敵がいないですね。いません。マジ？え？何もなし？おっと、なんか、鍵があるぞ。敵なし？これ。敵なし？この素材は、グリーンアイ、パープルアイ、鏡石。こっちが行き止まりなんで、行き止まりの方から行きます。おっと、また知らない敵が出てきたね。おっと、ハグちゃん強が出てきたよ。ハグちゃん強まで出てきたよ。またこれ、ハグちゃん用。ハグちゃん用の、あれにせな。これでいいか。ポル。ポルはなんなんや？ポルはなんで、メタル狩りの時に必要なの？でも他に必要なキャラがいないよね。いやでもあの探検の神の方がいいかもしれんな。お願いします。めちゃくちゃ決まるやん、魔人斬り。ありがたいですね。まあまあレベルが上がるのでいいですけども。しかもレベルが上がるイコール回復ですからね、このゲームは。バンバンレベル上がってくる。ありがたいね。あー、だから満タンとかもしなくていいわけですよ。はい。シルビアをローに戻しておきましょう。はい。さあ、ここの宝は、聖女の誓い。聖女系のレシピでしたよと。で、これはどっち？左？左かな？人がいます。なんでバニーちゃんをのこのとこに。なぜこんなところに。え、します。どこ行くの、どこ行くの。動けないんですけど。どこ行くの、どこ行くの。待って待って。え、おる。あ、おった。これ何、戻されるってこと、つまり。はい。え、何？はーい。どこを連れて行かれてんの、これ。変なとこ連れて行かれそう。わーい、ありがとう。え？縛られてる！何これ？は？そういうやつ？そういうプレイ？突き落とされんねんけど、何これ何これ？は？何ですか？え、ちょっと待って。何が起こるの？バンジー！レッツバンジービューン！
パフーン、パフン。そういうパフパフね。なるほど。なんや、よかった。遊び要素でよかった。これどっかにワープするとかやったらめっちゃめんどくさかった。ありがとう、ありがとう。面白かったです。新たなパターン出してきたわ。ここに来て。おもろい。普通に面白かった。じゃあ、真面目に進みましょうか。そろそろよ。そろそろ最後の辺よ、これ。さて、ここをくぐると。なんか、骸骨みたいな、ことになってて。なんやねん、生きてんのかい。なんか、ゾンビなんとかみたいなのがいる。何あいつ。デッドエンペラー。知らない敵がどんどん出てくるね。嘆きの亡霊みたいよね、このデッドエンペラーは。さあ、何から倒そうかしら。どうしよう、めんどくさいね。イオラ。うん、イオラ。グループコーン、あ、デッドエンペラーの HP。短め。短めじゃない、少なめね。日本語おかしいっすね。マヒャドゥ。もうやりすぎぐらいやってしまおう。戦闘が面倒。面倒戦闘。戦闘面倒。陰を踏んでおります。陰を踏んでおりまひゅ。あ、そうか、こいつ仲間呼ぶ系か。だるいな。でも、ドラゴンゾンビがもう死にそうなので、ドラゴンゾンビは先やっといて、ガルバはもう、やっときまーす。頑張るんばって感じですね。あ、これは、あ?マルティナもレベル上がっていくよ。なんか触れるかな?使うかなその技。あんま使いそうな気がしない。素材めちゃくちゃあるね。あ、宝箱もあるやん。進化の秘跡。ちょっと敵戦う前にほぼ満タンしていきまーす。倒しておきまーす。ほい。さあ、登っていきましょうかーと思うと、こうね。うん、こっから来たんか。こっから来た。こっから来て、まあ、こっちに降りたんか。なんか登っていく。いきなり寄り道と思って、そんな、ちょっとしか上がってないのに、いきなり寄り道と思ったけど、ってことではない。ここはいけない。ここはいけないので、上行きます。あ、なんかあるね。なんかあるのか、ここ。なんかあるのか。なんかあるのか。意志があるだけだ。ほとんどが失われた。じゃ、いつの日か再び必要とされるだろう。あれらは守り続けよう。敵は消えました、ほんで。ゴルバかな?ゴディバ。あー、まだまだあるねー。まだまだあるねー。まだまだあるねー。宝箱があったところに行けそうなんで、とりあえず行くか。敵が多い。もう敵と戦うの面倒やな。面倒ですけど、なんか戦うことになりそう。ほらー。ちょっと、来ないで。来ないでよ。こっちに行けば、違う、宝箱じゃないわ。でも、こっちもなんかあるでしょう、きっと。もう敵が多いんだ、敵が。でも、こんぐらい倒していかないと、困るよっていう意味なんでしょう。ね、レベルが低くて困ることになるよっていうから、ことになるから、こんだけ敵を配置してるんでしょうね。だ!レベル上がってく。上がってくよ、レベルが。おかげでレベルが上がっていくよ。なんかどんどん行ってみて何?その杖つく音、それ。ちょっとおかしいな音がしてますね。さあ、宝箱ありますが、これは大丈夫なのか。またもやパンドラボックスとかだったら、きついんですけど。
あ、よかった。輪廻の盾。輪廻の盾。誰か装備できる？お、今からよ、グレイに、この辺が離れた。で、今、シンガーさん。シンガーさんってから、今回は来たくない。そうね。まあね。今回はシンガーさん。何せんしますか？あ、本当に忘れてたのに、あ、いいな、大丈夫。まあ、これ、じゃあ、シンガー、皆さん、予選からこれで、これでしょ。単にシンガーですから。じゃあ、今に。ちょっと、装備出しよう、単に装備出しよう。下で、下で、下で、下で。はい。ちょっと探索が広いわ、これ。もう一箇所行くとこあるからね。この左側にさっき宝箱があったところが、これです。小さなメダルとかかな、なんか。時の水晶。わからんわ。何の素材がいい素材かもうよくわからないまま進んできてるわ。家事やろうとしてる時に作れるかどうか確認してるだけだな。さあ。元の道に戻って、結構、今作にしては長めのダンジョンですね、これ。長めというか、まあ、探索をするから長くなるんですけど、ね、探索しなければ、登っていくだけなんで、いいんですけど、やっぱりね、やっぱりこういうことやってこそじゃないですか、RPG って。もう戦闘が面倒。戦闘が面倒。面倒な戦闘。メタルのかけら。メタルのかけらって何に使えんのやろ？ちょ、どこ向いている？どこ向いて、バーッ！回復するほどでもない。なんか素材が見え、素材のように見えるが、ただキラキラしているだけ。画面の都合でした。はい。また行くとこあるね。行くとこだらけ。行くとこだらけ。キラーマシンで、うおー、広い！え？広いわ。マジ広い。何こいつ知らんの俺。どこ、何してんねん。違う。こいつでも見たことあるな。多分なんかでは出てきてるんやろ。本作初めて出てきた敵ではないでしょう。キラーマシン2。なるほど。うわー、とりあえずデッドエンパラーをやっておくか。こいつ HP 低いからデッドエンパラーを先やっておくか。はい。とりあえず1体でもね、先に倒せる方が良くて、しっかり2回行動してくるね。この組み合わせ強いね。キラーマシンとキラーマシン2。ナイスカウンター。ナイスカウンター。キラーマシンにカウンター入ったんで、こっちから行きますか。ドルクマ？ドルクマがあまり効かない。もうこれで？いやー、何をしている。いらんことせんでいい。ダーガードしすぎや、お前は。ふぅ。きついね。もういいやろ。もういいでしょ。まだ？強いな、やっぱり。君たち強い。もうオッケー。ようやくオッケー。あー、めんどくせえ。おるるるるる。うるるる。うん、まだ死なない。まだダメか。とりあえずこので。デホマラーしたいんやけど。あ、オッケー。ローのターン待ってきた。デホマラー。よしよし。強いなぁ。かっこいいな、でもキラーマシン2。音がいい。見た目もいいけど、音もいい。疲れた。疲れました。まだ疲れてる場合じゃないんですね、これ。あ、素材あるやん。素材、集める意味あんのか？全然レシピがなくてね、家事できないんですけど、する意味がないというか。レシピがないんよね、全然。いや、なんかすごい音してる。追いかけてきてるんでしょ、多分。黄金のかけら。黄金のかけらがめちゃくちゃ落ちるね、さっきから。さ、敵の音が怖いんですけど。あー、デッドエンペラーもいるね。さ、この宝箱なんかもう怖いけど開けてみよう。あー、開いた。グレートアックス。いいね、やっぱ来る価値ある。いや、こういうのマジ嬉しい。武器があると嬉しい。グレートアックス、グレートアックス、グレートアックス。
イエーイイエーイ嬉しい嬉しい。ああ、ただ戻るだけか。ただ戻るだけでいいのか。しかし敵はしっかりこう邪魔なところにいるからね。ちゃんとね。オッケー。もういいかな。よし。登っていこう。ああ。でも、グレートアックスは嬉しいよ。さらに、分かれております、道が。ここは素材しかないね。いや、まあまあ、でも一応集めておこう。こいつらは逃げていくな。竜の秘跡。あいつらは逃げていく。なんていう敵やったか忘れたけど、ゴディバみたいな敵ね。愛しがあります。ロトゼタシアに恐るべき邪悪の神、邪悪の神が現れた。絶望的なまでに筐体が、はい、要は、早く剣を作れということですね。奇跡の眠る知恵っていうのがあるので、ちょっと戻って、もっと上行きたいよね。これ以上上には行けないようです。あ、最上階やね、これ。ようやく。うん。これどうなってんの？こっち来たら一応外れやねんけど、さっき外れから行くよね。さっき外れから行くよねー。こういうところに、さっきみたいな、キングアークスのやったみたいなのが、あったりして、あったりして、あったりしなくて、なかったりして。さあ、まあ、さっき乗り物がおったんで、多分上にも上がれるんでしょう。なんかマップにもそういう場所がありそうな感じがしている。ここに来てもダメ。ここに来ても何もない。もしかしたらピョーンって飛び降りさせられるかもしれないからね。危ないね。そうなったら地獄。まあ、登ってきたらいいだけですけど。さあ、とりあえず乗り物を手に入れたい。乗って、多分上に上がるところがあります。これ。あれ、ない？ないの？ん？こっから飛んでいけるってことかな？どっかに。何これ？あ？ん？あのさ、マップにさ、マップにあるのは何？これか。あ、ここか。ここ。はい、やりました。宝箱。宝箱。うわぁ、びっくりした。怖い。怖い。もうやめて、もうびっくりするから。本当嫌です、これ。もうマジ急に出てくんのやめてほしい。頼むからやめてほしい。何手に入れたか忘れた。レシピか。いやぁ、もう本当にねー。ダメ。ああいうのは。あ、これ戻っ、あ、じゃあ戻ってるんじゃないよ。なんか素材があるよと。ほら、また急に出てきたやろ、もう嫌。やめてくれ。ほんとに。ああ。で、秘跡の眠る地へ行こうと思ったら、どこ？ここか。入っていけばいい。さあ、ようやく秘跡の眠る地にやってきた。まあ秘跡の眠る地に行きたい。早くも行きたい。あ、くぐらないといけないので、降りまーす。まだ敵いっぱいあるし。無視していきたい。無視無視。これを左に曲がる。さあ、すごい傾斜のところを登っていきます。これは乳酸が溜まる。これはふくらはぎに乳酸が溜まっていくぞ。ふくらはぎちゃうな。太ももやな、どっちか。まあ、ふくらはぎも使うでしょう。どうでもいいです。さあ、行くよ、奇跡の眠る地へ。さあ、来ました。奇跡の眠る地です。奇跡の眠る地です。地下5階ってこれどういうことなん、マジで。これ、地下、地下っていう意味がわからん。さあ、とりあえず、なんか、戦闘とかないかな？一応念のため、ローの、
MP を回復しておきたい。多念のため、MP を回復しておき、HP はまあ大丈夫でしょう。ってことで、来たよ。奇跡の眠り地に来ました。あの青く光るのが奇跡ですかね。さあ、これを触ろうとすると何かが現れる的なことなのではないでしょうか。先代勇者さんが手に入れた宝石なのかしら。ひょっとしてこいつは。おう、オリハルコン出た、オリハルコン。毎回出てくるね、オリハルコンは。いや、オリハルコンが出てくるだけで嬉しいという、このね。あ、普通に手に入れるんや。まあ、こんだけ長いダンジョンやって、ボス戦ってなったら、まあ、しんどいっちゃしんどい。よね。あー、何もなく終わった。ということで、これでね、ようやく勇者の剣が作れそうですというところで、今回は、ここまで、動画はここまでにしたいと思います。はい。ではでは、ご視聴ありがとうございました。